皆さんこんにちは。日本一安いダイエット指導をしているダイエットトレーナーの根岸です。皆さんも私のダイエットメールマガジン登録してくれましたか？このメールマガを読むと私の動画がより一層理解が深まります。この動画の下の概要欄にそのメールマガの登録の URL 貼っときました。無料なのでぜひ登録して読んでみてください。このメールマガを読んだだけで10キロ以上痩せたって方が結構いらっしゃるんですよ。はい、今日の話はこちら、痩せない時の6個のチェックポイント、このお話をしていきたいと思います。いろんなダイエットをしているね、ダイエット頑張ってるけどもなかなか痩せないっていう人ね、その人はこの6つの中でどれかが当てはまってるかもしれない。この6つを改善してほしいんですね。痩せないなーって悩んでいるあなた、もしかしてこれやっちゃってないっていうね、6つのチェックポイントをお話ししていきたいと思います。では1個目、ほにゃららなのに糖質を食べている人。さあこれ当てはまる人ね、いると思います。こちら1個目、はい、デスクワークなのに糖質を食べている人ってやっぱり痩せないし太ってしまうんですよ。多くの方がこれやっちゃってます。もうね、文明が発達した今、ほとんどの方仕事がですね、肉体労働ではなくって、机の上もしくはパソコンの前に座ってカタカタやる仕事が多くなってしまいましたよね、そういう人たちって糖質がほにゃららできずに脂肪になっちゃうんです。これなんだかわかりますか？糖質が消費できてないんですよ。皆さんね、消化はできるんですよ。食べたものを消化することができるんですけども、それを使うか使わないか、ここまで考えなきゃいけないんです。なのでデスクワークって体動かさないでしょ。で、糖質っていうのは体を爆発的に動かすガソリンでしょ。なので摂取して消化しても消費できないから脂肪になってしまうんですね。はい、1個目がデスクワーク、言い換えたら体を動かさないのに糖質を食べている人でした。そして2つ目、朝起きた時にほにゃららを感じない。私ね、今多くの方のダイエット指導、50人以上のねダイエット指導をしてるんですけれども、ほとんど 99% の人がこの2番の朝起きた時にほにゃららを感じないってみんな言っていました。さあこれ何でか分かりますか？朝起きた時に痩せない人、太る人って空腹を感じないんですよ。そう、朝起きて、あー朝が来たーって言って空腹感を感じてないんです。これなんでか、これね、やっぱり夕飯の食べ過ぎなんですよ。夕飯を食べ過ぎてしまうから朝お腹空いてないって当たり前じゃないですか。じゃあ夕飯を食べ過ぎるってどういうこと？これも同じく消費できないから夕飯食べ過ぎたものが脂肪になってるってことなんですよ。なので朝とか昼を一生懸命ダイエット頑張っても夕飯を食べ過ぎてしまうと、つまり朝起きた時に空腹を感じていないとやっぱりダイエットが成功しない。朝と昼の頑張りを相殺しちゃってるんです。なので皆さん、朝起きた時に空腹感じてますか？感じてないならば、あ、夕飯食べ過ぎてるんだ、じゃあ量を調節しなきゃなっていう風な判断をしてください。そして3つ目、おにゃっかがほにゃららなのに食べる。もうこれ分かりますよね。ネギ式でを知ってる人は有名な話。そうです、お腹が空いてないのに食べる、これなんていうか皆さんも分かりますよね。はい、義務食いをしているってことなんですよ。これもね、太る人痩せない人が皆さんやっています。お腹が減ってないのに食べる。そう、時間が来たから食べる、作ってもらったから食べる、ごちそうになったから全部食べてしまう、これをね義務食いっていうんですけれども、必要以上のエネルギーを摂取すること、つまり体が求めてないのに義務的に食べるということ、これをやるとめちゃくちゃ太ります。人はお腹が減ったグーって なるときあるでしょ。もしくは空腹感を感じるとき、これが栄養を求めているサインなのに、体が栄養を求めてないのに食べる、つまりお腹が空いてないのに義務的に食べるってやると、それ全部脂肪になりますからね。はい、3つ目が義務食いをしているってことでした。そして4つ目、1日の活動量が何歩以下の人。さあこれ何歩か分かりますか？今日ちょっと厳しめに設定しました。
さあ皆さんは1日何歩歩いていますか？頑張ってるのに痩せないなって言ってる方は大体1日の活動量が1万歩以下なんですよ。やっぱりね、1万歩を分岐点としてますね。私はいろんな人をね、3500人以上のダイエット指導してますけれども、やっぱり1万歩以上歩いている人っていうのは痩せるスピードが速くなってきます。逆に1万歩以下の人ってなかなか痩せませんね。はい。つまり何が少なすぎるんでしょうか。1万歩以下の人っていうのは消費カロリーが少なすぎるんですよ。ダイエットで大事なことっていうのは食べ過ぎるものを抑制することと、やはりカロリーを消費することね、入れすぎないということとカロリーを消費すること、この2つが両立して初めてダイエットって成立するんですけども、多くの方が食べることは一生懸命抑制するんだけれども消費活動が少ないんですよ。いいですか。昨日もお話ししましたけれども、入れるものを抑制しても消費しなければお腹の脂肪って燃えないんですよ。ここが大事です。なので消費カロリーが少なすぎる、つまり1万歩以下の人っていうのはやっぱり痩せにくいよってことが言えますね。そして5つ目、ほにゃららは糖質ゼロだから食べてもいいと思っている人。さあここに入るキーワードは3つです。ほにゃららとほにゃららとほにゃらら。さあなんだかもう皆さんわかりますよね。はい。お肉やチーズやナッツは糖質がゼロだから食べていいと思っている方、はい、ここ低糖質ダイエットの落とし穴ですね。結局肉も糖質ゼロだよ、チーズも糖質ゼロだよ、ナッツだって糖質ゼロだよ。けどね、この3つに何が入ってんの？そう、脂質が入ってるよね。なので皆さんは糖質我慢してるんだから肉やチーズやナッツはいっぱい食べてもいいんだろうって思っているあなた、はい、間違いです。脂質もガンガン脂肪になります。過剰に摂取した油、脂質っていうのもね、体を動かすエネルギーになるんですよ。その体を動かすエネルギーを消費できなかったら糖質と同じで脂質も消費できずに脂肪になってしまうんです。なので糖質を我慢してるんだからって言って肉やチーズやナッツをバンバン食べてる人っていうのはやっぱり痩せませんし太ります。で、気をつけてほしいのがナッツ。皆さんね、ロカボナッツとか売ってるでしょ。それをね、コンビニとかね、スーパーでナッツを買って間食にパリポリパリポリ食べてて、あ、糖質ゼロだから太らないって言ってるかもしれないけど、これ一番 NG なやつですからね。ナッツ気をつけて。肉もチーズも糖質がゼロといえ脂質がたっぷり入ってます。 1g9 キロカロリーというエネルギー爆弾なので、この3つは食べ過ぎないように気をつけてください。そして最後、さあ最後に来るものはもう分かりますよね。ほにゃららは太らないと思っている、ね、肉やチーズやナッツ以外にもやっぱり勘違いしているものがあるんですよ。さあここに入るものは何でしょうか。ヒント、液体です。もうこれは分かりますよね。はい、ハイボール、まあ、つまりお酒、蒸留酒ですね。ハイボールは太らないと思っているあなた、勘違いです。いいですか。もちろんハイボールだけ、蒸留酒だけを飲んでたら太りません。エンプティーカロリーだからね。けど皆さんそんなことしないよね。ハイボールだけ飲むなんてそんなつまんないことしないよね。やっぱりつまみ食べちゃいますよね。ここなんですよ。ハイボールは飲んでも太らない、確かにその通り。けど皆さんはハイボールだけを飲むことはしないよね。一緒につまみを食べますよね。このつまみが厄介なんですよ。そして皆さんはこのハイボールを飲みながらつまみ、これもね、多分糖質ゼロのつまみを選ぶと思うんですよ。そう、ハンバーグとかソーセージとか、うん、唐揚げとかっていうのを頼むんだけど、結局そいつらも脂質がたっぷり入ってるんですよ。さっき言ったよね、肉やチーズやナッツは糖質ゼロだけど脂質がめちゃくちゃ高いと。で、脂質が高いものの過剰摂取はやっぱり脂肪になるって言いましたよね。プラスアルファでお酒を飲むとこのつまみ、つまり脂質もより一層脂肪になります。お酒を飲むとそのお酒のアルコールカロリーを消費することであなたの体は手一杯なんですよ。そんなアルコールカロリーを消費することでてんてこまいなところに過剰な脂質を摂取したらどうなりますか。いやー、その脂質今私消費できないですって言って消費が
後回しになってしまって、消費できない栄養素、エネルギーはやっぱり脂肪になるって糖質の時もお話ししましたよね。なのでお酒を飲んでる時の脂質のつまみってめちゃくちゃ太ります。さあ皆さん、低糖質ダイエットやダイエット頑張ってるけども、なかなか減りが悪い、なかなか痩せないなって言っているあなた方、結局ね、このどれか1個、6つのうちのどれか1個でも当てはまるとアウトなんですよ。たった1個でもそれぞれが太る大きな大きな大きな要因になるんです。大したことないと思うかもしれないね、この6つのうちのどれか1個だったら大丈夫だろうと思っているあなた、とんでもない。この1個1個があなたのダイエット足を引っ張るめちゃくちゃ大きな要因になるので、皆さんね、痩せないなって悩んでいたら、この6つを自分はやってしまっていないかということをしっかりと見直してみてください。つまりね、つまりダイエットっていうのはこの6個の消去法なんですよ。皆さんはホニャララすると痩せるっていうインチキダイエット YouTuber の動画を見て一生懸命何かやってますよね。 MCT オイルを飲んだり、腹筋やったり、スクワットやったりね、アボカド食べたり、トマトジュース飲んだり、炭酸水飲んだり、いろいろやってるけれども、違うの、ダイエットってこの6個の消去法なの。糖質無駄に食べてることをやめ、朝起きた時に空腹であるように夕飯を食べ過ぎをやめ、お腹が減ってないように食べるという義務食いをやめ、1日1万歩以下だったら1万歩以上歩くようにし、肉やチーズやナッツの食べ過ぎをやめ、お酒を飲む時はつまみのカロリーを減らす、こういうふうに悪いことを消去法でやっていくことが本当のダイエットなの。考えてみ、たった6個、たった6個をやめるだけで皆さんは痩せるんだけれども、この6個が皆さんはこれをしながらも痩せる方法はないかなって一生懸命他の YouTuber 見てるでしょ。ごめん、ないこの6個をやりながらも痩せる方法ってないんです、残念ながら。もしあるとするならば、まあスポーツ選手ですね、朝から晩まで体を動かすことをしている人っていうのはこの6つをやっても痩せます。でも皆さん残念ながらスポーツマンね、オリンピック選手でもないですよね、という人はやっぱりこれらは6つどれか1個でも当てはまってるとアウトってことを覚えてください。いいですか、最後にもう1回言います。ダイエットっていうのはこの6つ3つの消去法からなると思ってください。はい、今日の動画はいかがだったでしょうか。この動画が面白かったな、参考になったなって思っていただけた方はぜひいいねボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。私のダイエット動画ってたくさんありますが、この動画の内容をぎゅーっと8話の動画に圧縮してまとめました。この8話の動画を見ればあなたは確実に痩せられます。この動画は非公開ですが、見たいっていう方は私の公式 LINE アカウントに友達登録をしていただければ無料でプレゼントします。この動画の下の概要欄に LINE 友達追加の URL を貼っておいたので、ぜひ友達登録してこの非公開動画をゲットしてください。めっちゃいい内容ですよ。